あてさらに見つけたから行けたわけじゃないですよね。あの本当にさっきのダムのところに U ターンしようと思ったら、たまたまだけはいいな。ちょっとさるお猿さんの中見てよっかね。気温にとって貯めるね。よし、ダム見に行こう。よーし、いいですね。あ、さすがにね、野生なんでね、近づくとね、引かれるという、あ、いけないんで、遠目から見るだけにしておきますけど。よいしょ、うわ。いける、よいしょ、FR だからいける、よし。さっきのダムのところに行こう。すごかったよ。これはちょっとカメラを進めとかないとね。帰り夜くらいは多分暗くなってると思うし、一泊すっか。どっか安い宿があったら安い宿に行くか。満喫あるかな。あ、一応福井まで出りゃあるか。大野はないだろうな。観光地だから多分宿はそれなりに埋まってるだろうからな。そんな当日ポンと空いてるかな、大野で。あ、でも別に車だからサバイとかに出る手もあるのか。サバイだったら何かしらあるわな。だから、そう、車だとね、そのあたり融通ききますからね。よしよし。これですね。あ、こっちからだとちゃんと駐車場何台あるんだ。九頭竜ダムね。はい。トンネル出た先と。このトンネルと、トンネルの、あ、いたね。右折しろと。なかなかな、なかなかハードな右折。右折台ね、これ。大丈夫ね、来ないね。来ないね。これ、こう。はいね。はい、大丈夫だ、来てるよ。よいしょ。こんな感じなんだ、九頭竜ダム。初めて来た。そっちの奥止めようかな。よいしょー、着いたー。じゃあちょっと早速見ていきましょう。ただのドライブ動画になってね、大丈夫？液晶界だよ、今日。本当にトンネルとトンネルの間にピョンと割り切ってきてますけど、こっからあれですね、右折はできない。こっちの方は一方通行なんですね。で、こっちの方から大野ホームには出れるみたいですね。白鳥方面に行くにはこっからこっちに行かないといけない。ここはみんなに離れられですね。めっちゃ公衆便所ですもんね。ちょっと時代を感じますよね。うわー、こっちから出ないと白鳥方面行けないんだ。これなかなかハードなあれですね。へぇ。九頭竜川ってなってますね。これが、で、ダム湖なんですね。九頭竜湖。なるほどな。はぁ。ダムカード。ダムカード、それあるらしいね。え？ちなみに大野方面通行止めってなってるけど。どうやって出んだ？ん？どうやって出りゃいいのじゃあ。通行止めになってね。九頭竜川、あ、一応そうか、川なのか。あ、すごい。立派じゃん。で、そっか、これ山桜っすね。わーい。まさか桜見れると思ってなかったの。こうやって見ると山桜、桜餅みたいになってますもんね。うん。桜餅はどっちかというとこの山桜イメージなんだろうなって感じの作り方ですもんね。さあ、で、九頭竜川、チューリップも咲いてるいい時期だ。ここは車両進入禁止だから、あそこに止めたら正解ですね。一般車両進入禁止で、これもダム橋なんだ。ダムアーチなんですね。一般車両進入禁止ってだけで人も入っていいのかな。ここは、九頭竜ダム電源開発株式会社ってなってるから、
水力発電所か。発電タブなんだ。結構高さあるよ。結構高いのよ。すごいね。そう、こっち側見てるとそうでもないけど、トムの下は相当あるんだって。まあ、この落差を使ってね、発電するわけですから、当然っちゃ当然なんですけど。いやー、すげえ。これは、雨量観測所。こんな感じなんだ。観測が昭和43年か、これ観測をしてるらしいです。なんか、雨量観測所のあれよ。すごいですね。こんだけ観測所がトーンって見えるところにあるの珍しいですよ。そこのここからあれか。まあ、ハンディカムでグイッと伸ばして撮っていますけど、私が無駄に手が長いのはいいこと。なるほどね。ここに水が落ちてこれで観測するんですね。なるほどね。ただいまよくあそこだね。熊でんだ。中は撮影禁止っぽいかな。外ちらっと見てみよう。ここは、慰霊碑ですね。多分工事関係の方向けのあれでしょうね。まあ、これだけ大きいダムを山奥で作るわけですから、いろいろとありますもんね。なるほど。せん。はぁ。ちょっと中入ってこかな。ダム中撮影禁止だと思うんで、カメラここで止めて、ちょっと中で、なんだったっけ。大野？あっち方面行く方法もね、調べないといけませんもんね。ちょっと止めてみましょう。さあ、いろいろ案内も出てますけど、ありがたいことで、なんかこんな、案内の部屋ともあったんで、これでちょっとまた詳細はね、間で、話して、やっとこうかなと思います。中にもね、展示資料室、無料でね、見れる、展示資料室もあって、そこでね、今ずらっと見てきましたけど、かなりダム湖も相当でかいなと思ってましたけど、かなり全国的に見ても大きい規模のやつみたいですね。で、なんだったっけな、珍しいのが、ここから、ここでわかりやすいですね。ダムの壁のところが、なんか結構石積みになってますよね。この辺り、この辺りのが結構岩場なのをいいことに、この辺りの岩をこううまいこと積み上げて、で、ダムにしてるっていう、ロックアーチだったっけなとかっていう、構造らしいです。あまり多くはない、やってる。で、そのロックアーチの中では相当全国的に見ても2位とか3位とか、水量で3位だったかな。で、面積で2位だったかとかっていう、かなり大きいところで、で、水力発電もやってますよっていう、ところらしいですね。って言ってたら、わあ、急に曇ってきたからね、あれなんですけど、これね、ただ、まいたな、どうやって出たらいいんだろうな。通行止めになってんだよな。迂回路が特に指示がないんだよな。通行止めだから。出れないんだよね。どうしたらいいんかな。うん、通行止めだもんな。うわー、雨降ってきたー。さすが、やばい、山の天気変わりやすいな。わー、晴れてんだけどな。晴れまさしてんだけどね。すごい、雨雲がわーっと上がってきましたね。一応ここあれか。まあいいか。車来ねえんだし。よし。どうやって戻ったらいいんだろう。これ白鳥の方面からに向かってく、白鳥の方に向かっていく方面から
またこっちの方に戻れるのかな。さすがにそこが一方通行禁止になってますしね。多分あのめちゃくちゃ見にくそうなんで。うわー、降ってきたー。やべ、さすが山の天気だ。山ですからね。うわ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 、なんだなんだなんだ、すごい不思議な天気だよ。うわ、なんか水面すごい神秘的なことになってるとか言ってる場合じゃない。めっちゃ降ってきた。うわ、なんでこれ。うわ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 、はあ、うわ降ってきた。ちょっと地図調べたから行こう。ちょっと方面から出れるのかだよね。電波ある。ああ、電波ある。よかった。